ポーター、アウェーサポーターです。セレッソ大阪、これで J2 リーグ4連勝、大宮は2連敗、4試合勝利なしとなりました。山岡さん、1位と3位の対戦ということになりましたけども、セレッソとしては自動昇格に向けて大きな勝利になりましたね。大きいですよね。やっぱり徐々に本当チームとしてやる形というのがやっとこう見えてきてるというかね、個々の選手の状態も上がってきてるし、まあ、こうしてたゲーム取ったっていうのは大きいね。逆に大宮痛いですね。やっぱり点が複数点取れないっていういくつか、やっぱり畳みかけるとか長い時間攻撃の時間作るとか、ちょっとそういう課題が気になりますね。ジェスリーグ大宮アルディーダ対セレッソ大阪の一戦、1対2、アウェーのセレッソ大阪が勝利を収めています。これで勝ち点3を奪わずに、ジュベロの結果期間によってはこれ勝ち点が2位のジュベロと並ぶということになるセレッソです。ここに来てこう勢いも出てくるでしょうし、これからこれで残り試合が10試合なんですけれども、セレッソ勢いに乗っていけるかもしれないですね。今回見てて、今日見てて感じたのは、やっぱりその最初に山下の名前出ましたけど、チームとしてこうやろうという形がちゃんと見えるっていうのは、当然その選手は守れてるし、はい、でそれからの攻撃の形とかいくつかは、またそういう選手の状態も上がってきたし、特にエジミューさんが出て、今日点取ったからだというのは大きいし、はい、もともといいタレント持ってるけど、ちょっとバラバラ感がある時期もあったんで、最近は本当にそれは組織的に必要な時間は機能してるし、まあ、そこだけじゃなくて、またそこから柔軟性も増えてきてるんで、まあ、非常にいい形になりつつあるんですよね。いい時期に強くなってきましたね。やっぱりいつも言うんですけども、組織的だと機械的に見えたら困るけどね、やっぱりその柔軟性が必要だけど、そういうふうに今日は見えましたね。多く駆けつけたアウェーサポーターのもとに、セレッソ大阪の選手たち、昨シーズン J1